はいどうもポテトンです。今回はですね、落ち谷でできるスキルポイントためについてお話ししていきます。ひとまずですね、この鉄砲砦の鬼仏からスタートしていきます。ここからですね、戻るように行くんですが、こっちの道ですね。はい、ショットガンがね後ろ向いてるかと思うので忍殺を入れます。でそのまま、まあこいつにはバレますが、一旦上に行きまして、こいつをねゴリ押しで倒していきます。そうしましたら外に出て、外にいるショットガンをね背後から忍殺します。でまたここの入り口から中に入りまして、ババアをね、先にやっておきましょう。でこのショットガンにはバレてしまっているので、また裏からね回り込みまして、この足場で待機してね、で BGM が切れるまで、まあもしくはこうやってね黄色の、警戒になるまで待ちましょう。であとはね、後ろを向いたところを忍殺していきます。でそうしましたら外に出まして左側に行きます。上の方からね順番に5匹いるので倒していきます。でこの下に見えているやつを、次2番目ですね。はい、でそうしましたらまたね、続いて見えてるかと思うので、こいつも上から忍殺を決めます。でここまで来たら一旦ね上に戻ります。で奥側に行くとまたね下に2体いますので、上から忍殺を決めます。で最後に忍殺を決めれば、これでね、まあ、約2分もあればいけるかと思いますが、だいたいねスキルポイントが2000ぐらい手に入りますので、まあ、芦名城ね本城に行けるようになりましたら、こちらのね落ち谷の方まで来れますので、ぜひねこの方法を使ってスキルポイント集め、やってみてください。ということで今回はこれで終わりたいと思います。ではまたねー。